もう早くない？早ない？早いでしょ。だから近くにいるってば。オッケー。もう見つかる。早っ。わおわお。ありがとうございます。だから早いってば。え、いた。ありがとう。
連れてかれた。おう。いや、これダメだな、もう。二人とも去られたやん。しかもあんな近くで釣られてんじゃん。しかも助けに来ねえからイラついてんでしょ。あ、やべえ。もう一人も連れてかれた。ダメだこれ。あっち、はいはいはい。よっしゃ。やられたの？一人だけハッチから脱出してやった。サーカス。なんだそれ。
なかなかもう一人が集まらんな。やっとだよ。え、ひどい、やめちゃったの？あ、また一人消えた。めっちゃ来ねえ。あ、一人来た。あと一人。長いな。誰の息遣いなの？ビルの息遣いかな。また減ったよ。それ減るよね。めっちゃ待ってるもん。あ、また一人増えた。来た。
のプレイヤーってもうあと鬼しかおらんじゃん。すげえな、漏れるばっかやん。一応特定できるように気をつけましょう。カラスか。やられてんだ。近くにいねえな。
持ち悪いな。歌声だけ聞こえる。来た。しゃあない。気持ち悪いから遠ざかろう。絶対こっち来てる。ダメだ、歌声が気持ち悪い。あれ、ゲートどこにあったっけ。あった。ほら。これ壊してから脱出するか。よいしょ。あ、全員脱出したか。